といっても今は母屋で作業をしていて、普通こんな真ん中に置いたら邪魔だろ。それでも部屋の見た目が悪くないのはテーブルの配置の妙な統一感とタンスの洒落た雰囲気のせい。角には彫金細工がはめられている。一番上の3列とその下の中央の引き出しに鍵穴。ここだけアクセントに違う金属が使われるって。動かないよ。ならば残る長身の男が長男ということになる。「